女子サポーターモノマネお母さんサポーター編ご覧になってくださった方もいらっしゃると思いますけれどもありがとうございます。その最初にですねイラスト J リーグマスコットのイラストを載ってたのを見ていただいたと思うんですけれども、実はですねあれを描いてくれた人誰だか気になってませんか？気になってませんか？今日はですねなんとその方を呼んでまして、なんだったらその描いてるところをちょっと見せちゃおうかなと、早速ですけどもご紹介したいと思います。マル画伯ことアイアイパーティーのマルちゃんでーす。ドン。はい、マルちゃん。サッカー観戦も、はい、何試合かな？3試合ぐらい見てる？もっと見てるか。5は行ってると思います。5試合ぐらい5試合は行ってる。でもまあもちろんちょっとサッカーのルールとか、はい、ここまでもちろん詳しくはないんだけど、はい、サッカーのこの J リーグマスコットが本当に大好き、はい、ハマっちゃったんだよね。そうです、写真は一緒に撮ります。絶対に。気づいたらまるちゃんだって自分でなんか手振りながら近くに行ってね、はい、握手とかしたりとか。そしたら出迎えてくれるので。出迎えてくれるから、ね、それであの、まあ、まるちゃんはもともと絵を描くのがすごい大好きで、はい、今日は描いていただくところをちょっと見たいなと。ぜひ、はい、ありました。こちらに。これいつも使ってるノートですか？普通のノートに書いてるんだ。友情に書いてます。私もねせっかくだからちょっと書こうかなと思って、はい、あ一緒に書きましょう、はい、でちょっと私とまるちゃんで絵を今から書いてみようかなと思うんですが、そうなった場合誰も喋らなくなっちゃう。はい、多分まるちゃんも喋りながら。私はもう真剣に書きます。私も多分絵描くってなったら喋んないと思うので、この間繋いでいただこうかなと、この方にご紹介したいと思います。ドン。小西。おお、どうも小西。いやいやいや。すいません。どうも小西さんじゃないの。モースゴイズの嫁さんの遠藤です。お願いします。お願いします。さあということで、はい、何を描きましょうかという。私は一応推しがあるんですよ。で何？とガミティです。あ、SC サンミハナのガミティね。ガミティ。ガミティでございます。ガミティ。そうね。じゃあ、はい、ガミティの全身を今から私とまるちゃんで描いてみたいと思います。はい、よし、行こう。ガミティね。ガミティね、すっごい可愛いのよ。動き一つ一つが。なんか、これ見る限りだと、うん、描きやすそうですけど。ダチョウだったよね。うん、なんか、一筆書きでこういうキャラありましたけど。頭どうなってたっけ？頭、頭がさ、なんか、シャンシャンシャンってなってたよね。うん、まだ手。点しか書いてない。まだ点だけだ、どうしよう。ガミティのどこの。いや、どっから書けばいいのかなって。え、まるちゃん、これさ、特徴はある、はい、特徴、今どこ撮ってる？ね、どこ撮ってる？口と目。ちょっと待って、聞こえない。え、なに？ちょっと待って。口と目が特徴です。口と目が特徴？口と目から書くとバランスがよく書けます。口と目から書く？はい。ああ、でもまるちゃん、すごい上手い。ああいいですね。そのまるちゃんのねうなじも綺麗ですね。何撮ってる？うなじちょっとシンディさんのああうなじ対決もね同時進行でいいじゃないですか。やっぱそのうなじってちょっと年齢出ますね。ちょっとおいうなじはちょっと、ね、あれガミティって鼻ある？鼻はいやダメだよ、ヒント言っちゃう。教えたらダメだよ。教えたらダメですよ、それは。ちなみに今途中経過だってもうちょっとほらもうあともうちょっとでできます。だからダチョウだから、ダチョウだから。途中経過これですね。なんかさ、えあのカッ、なんかちょっとシゲキックスのキャラクターみたいな。ガミティってまつげあったかな？このまつげないな。マスコットじゃないんだ。そう、ガミティはね、社員さん広報担当なんですね。だから正式にはマスコットではないよ。だからね、マスコットって言っちゃうと、ね。うん。違うよって、なんかおでここんなでかくなってる。あともうちょっとでできます。もうちょっと待って、一緒だよ、私も。多分大丈夫、もうできた。ちょっと自信は、うん、あれだけど、これを見せてガミティだって分かると思う。うん、でも基本的にこういうやつってすげー喋るやつ負けますよ。じゃあ、お二人に書いていただきましたガミティです。どうぞ。せーの、じゃん。あ、でもこれいいんじゃない？シンディーさん意外とか。ほら、シンディーさんうまいですよ。正解は？正解は鼻やっぱなかったんだ。これですね。鼻かどうかも悩んだの。でもちょっとこっちを描いてる。あ、わかった。足らないところ。あれ足りないわ。ここの境目です。てっぺんの黄色と黄緑の境目が。あー、それは足りない。え、それ描いてるの？描いてます、ほら。ほら、本当に書いてある。あ、そう
だ。いやでもまあそうね、やっぱりまるちゃんのガミティが可愛いな。あ、そうですね、絶対こっちです、はい、なのでまるちゃんのじゃあこのガミティは後日色付けをしていただいて、はいはい、これどうします、じゃあ燃やします。これだ、ま、え、欲しい人いるかな。あ、いそうじゃないですか、先着で1名さん。いるか。先着なの、これだって生でもないし。じゃあこれ欲しい人いるかな。いますよ、1人ぐらいは。まあ、まあ好き者はいるでしょう。じゃあもしこれ欲しいよっていう方いらっしゃいましたら、コメントに、はい、ぜひ書いていただきたいなと思います。以上、ガミティを書いてみようのコーナーでした。